ロッタブ中ワンちゃんで手が塞がってるんですよ。見て、洗濯物これやっとね、寝床も決まり、いろいろとこう落ち着けたの。とりあえずメキシコから溜まった洗濯物をしようと今コインランドリーに向かっているところです。ここさ、その中心部からちょっと離れてるところなんだけど、いいのよ。多分新興住宅地みたいな感じのところなのよ、ホテルが。で、いわゆるそのウィーンの旧市街地じゃなくて、新しいマンション建物が建ってて、ちょっと落ち着いた郊外みたいなこの感じいいのよ、すごい。でこっちの、トラムが多分トラムって路面電車のね走ってないのかな、まだ。なんかいいんだよね、こっち。確かにこう歴史がある街だからね、そっちの方がいいんだろうけど、いい感じじゃないですか。やっぱこう市内に比べたら人少ないけど、今回なんか当たり引いてますね、時間かかった割には。ホテルもいいとこ見つけたし、あんなにやってよダメだったのにな、本当にもう。なんすかね、タバコの自販機ですかね。タバコの自販機5.7 ユーロだって、約800円ぐらいだね。これは高いよ。あ、でもこれピザ屋あるね。4ユーロ。もうユーロが高いから全部高いく思えてしまう今日この頃みたいな。そろそろだと思うんだけど、これどっち側にあったな。ああ、なんかちょっとした街になってるんだ、こっちも。ああ、今作ってるもんね。うわー、でかいね、ワンコ。なぜかゴールドジムがあるみたいな。お、なんかいいじゃん。おお、なんかいいじゃん。これもちょっとした街があるんだ、こっちに。ほほほほほほ。いいね。普段全然歩かないから、これ痩せそうだべ。お、来ました来ました。コインランドリーが効いたー。よいしょー。どうやって入りましょう。じゃじゃーん。よいしょ。どうやって使うんだこれ。どれだ。これが手洗いか。こういう時に何書いてあるかわかんないんで、翻訳。Okay, you can use it here. Actually, I'm ということで、近道お兄ちゃんに教えてもらいました。まずここのカードでこれできるなんてすごくない？これピシッともうカードですよ。これ、ね、番号を押してでピッてやるかお金入れるか。13ユーロだから1600円ぐらいする。20キロの方に回してでこの7番を押してやると。でもうディタージェントもインクルードで20分で終わるということみたいです。はい、ということでですね、ランドリー待ちが20分ということなので、とりあえずですね、暑いから中今出てきてるんですけど、このグリーンクリーンって書いてあるこれね、洗濯屋さんです。洗濯屋さんというかコインランドリーね、要は日本でいうところのね。で今どこにいんだろうね、ちょっとね自分もねここはどこだかわかんないんだよね。ちょっとなんか結構外れの方に来ちゃったのかなと思いつつも、そんなに遠くに来てるわけではないんだよね。中心部のとこからは遠くに離れたけど、なんかここはここでちょっと街がありそうだね。結構この辺こうなんかこれからなんかいろいろ建ちそうだよね。トラムも走ってるし、割とこうなんだろう、いい雰囲気。
な感じかな。ちょっと待ってる間に食べ物とかないかな。スーパーとかないかな。そういえば次の目的地のこと言うの忘れた。ですね、なんでオーストリアに来てるかってそもそもの話なんですけど、次のねフェスティバルがね29日からなんですよ。まあ、今日今24ですよね。で5日間暇なわけですよ。まあ、ともともその直行便がなかったっていうところがあったんで、オーストリアで降りてみたという感じなんで、何の本当ノーインフォメーション。これまた古いホテルだな。これどっちかに分かれると思うんだよね。そのちょっと古くて歴史のある建物がいいっていう人と、新しい建物の方がいいよねっていう一つで分かれると思うんだよね。これホステルがあるね。バックパッカーホステルって書いてある。うせえよみたいな。結構それっぽい建物もあったりとか。なんかあんまり現れてる気がしないんですけど、大丈夫ですか？もう終わってんの？絶対脱線されてないよね。あ、動き始めました。ランドリー内の自販機で水を買おうと思って、ヨーロッパあるあるまさかのスパークリングウォーター、これ絶対やんのよ。これにスパークリングって書いてあるの。ここに書いてあるでしょ。絶対やんのよこれ。別に炭酸水なんてこれっぽっと飲みたくないの。はい、ということでお洗濯も終わりましたんで、ガチャッと洗濯も終わりました。今洗ってきたんですけど、よくよく調べたら俺超繊細手洗いみたいな洗ってびっちょびちょなんだけど、これ全然ね脱水されてないよ。これダメでしょ。まさかのわかりますこれ。キャンプ用のガイロープを2本つなぎ合わせて1本の紐にして、で洗った洗濯物を干してます。乾燥機使うと縮むのが嫌で、僕基本自然乾燥なんですよ。せっかく新しい綺麗なホテルを取ったのに意味ないんですけど、ここで洗濯しとかないとしばらく洗濯する場所がないんですよ。6月24日、金曜日の夜、さてどうなるか楽しみにということで、それではオーストリアのナイトシーンへ。